床の床っていうか外の、まあ、作業終わったんでちょっとこれから、エブリーちゃんの右のヘッドライトを変えていきます。まあ、カーホームレスの時代を支えてくれたこのエブリーちゃんの右のヘッドライトがちょっとくすみすぎてて、あの車検に通りません、残念ながら。でちょっとあのゼロビームの角度があのきついんですよ。なんでかっていうとそのくすんでる部分を避けて、角度を上に上げて、なんだろう、電球の角度変えてギリギリ車検が受かるか受からないかのギリギリのとこまでやってくれてはいるんだけど、ちょっとねこれで受からなかったらもうライト変えた方がいいねってあのテスター屋さんに言われちゃったんで、まあもう一回車検のお金を払ったけど、なんだっけな、納税証明書が見当たらなくて、それ探してる間にちょっと結構日数経っちゃったんでもう一回行ってきます。その間に中古のねヘッドライト届いたんでちょっとこれを、付け替えていきます。はい。で、これは、スズキのエブリィ 62V 軽貨物の方ですね。軽貨物の方は、ヘッドライト外します。まずこれを外したら簡単に外れるんで、まあいいっすよね。なんでちょっと、外していきます。外す。これどう外すんだ。簡単に外してたような気がするんだけど、ほらどっか繋がってんか。あ、これか、わかった、どい。なんかね、ウィンカーのあたりが引っかかってるんだけど、多分これがね、これがなんか入ってるっぽいね。だからこれは垂直に持ってくのかな。いてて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 、手がいて。ハンマーの釘抜きでちょっと抜いてみますわ。抜けねえけど、抜けねえけど、鉄鋼に勝てよ、鉄鋼に勝てんだ。ヘッドライトって錆びついたのか、そもそも。でも固定はネジだもんな。もう2つのネジでしか固定はされてねえ。お、外れた。
外れたね。あ、やっぱりだ。で、このコードを外せばいいんだが、シェバ、やっぱ錆びてんだな。マイナスワイパー持ってくるのめんどくさいんだよ。買ってひたすらに買ってぞ。これだって取る。パチッと挟まってるから上、え、上からこれ折っちゃうぞ。やばい。はい、まあ、一応引っ張れば取れるんだって。なんでちょっとこれ引っ張って取っていきます。これ防水キャップも引っ張って取ります。取れるんだって。はい、でこれもだな。ということはこれも引っ張れば取れるということか。固まってんだよな。マイナスマイナス必要かな。はい、じゃあ次ヘッドライト取るか。じゃあこの針金で、あ、こうか、押しながらこうだな。じゃあちょっとこのハロゲンを取り、はい、でこれをこうか。あ、これがこうなってるんだね。でこれをこう引いてこうだね。はい、結構シンプルなんだね。はい、まあ一応これ一番下のね、ちょっとグッとどっか押しながらやる、引っ張るっぽいね。これはどう取るの。これを下に押しながらっていうのは想像つくんだが、かっこいいな。あ、かっけえ。
応ね、この爪が入ってたんで、この爪をガスドライバーで上から押しながら引っ張りました。よし、じゃあ、新品つけて、新品じゃない、中古だけど。どうしようかな、まあ、一応このまま行ってみるか。いいか、ハロゲン、いや、めんどくせえな。めんどくさいんで、まあ、このコードが分かんないから、まあ、車検、まあ、一旦テスター屋で、まあ、テスター屋で大丈夫言われたらその場で車検の予約を取ればいいと思うし、その日中に取れた、取れるかな。まあ、これ入れたらヘッドライトの明るさを確認してみましょう。うわ、グリって言った。よっしゃ、2つネジ戻してこんなもんかな。じゃあヘッドライト交換完了です。あとこれもなんかね、ヘッドライト分解してちょっと磨いてみようか。内側ちょっと面白そうだ。はい、じゃあ取り付け終わったんで確認してみましょう。これさ、つかなかったらお笑いだよね。怪しいぞ。ファック。これはちょっと光量がねえな。はい、じゃあちょっとハロゲンランプ交換です。はい、さてどうやら付け替えて、付け替えては見たがどうなのか。で、そして素朴な疑問が1個、もう今日夜乗れねえわ。なんでかっていうと、その多分めちゃくちゃだから、あのビームの角度が、これはまあ歩って買い物行くかい。はい、よし、これだったら多分ユーザー車検通るでしょう。なんでもう一回、光の角度を調整しに行ってきます。